こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではおしゃれ初心者を抜け出すための5つのポイントについて解説をしてみたいなと思っています。こちらの動画ではですね、大人の男性に向けてメンズファッションの基本的な項目をお伝えしているわけなんですが、結構ですね、1年半ぐらい動画を撮ってきて様々な項目に触れられたかなと思っています。そろそろ皆さんもおしゃれ初心者から一歩ステップアップして、もう少しおしゃれに見せたいなという思いもですね、きっと持っているのかなというふうに感じています。そこで今回の動画ではどういった部分を意識すればさらにおしゃれに見せることができるのか、こういったテーマで皆さんにですね、お話をしてみたいなと思っています。今回は5つあるんですが、これを全てやるのはなかなか難しいかなと思うんですけども、まず今回お伝えした中から2つぐらいでもいいのでトライしてみると、日頃の着こなしからですね、グッと印象が変わるかなと思うので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。それでは早速いってみましょう。はい、ということでまず1つ目なんですが、これはトレンドアイテムを全身の中に1つだけでもいいので取り入れてみるという項目なんですね。こちらの動画を見ていただいている方はベーシックだとか定番的なスタイルというものをですね、好んでいる方も多いかなと思うんですが、そういったものだけで全身をコーディネートするのもバランスはいいですし、周囲から見てもですね、結構見慣れているのでおしゃれに見えやすかったりするんですが、その中にですね、少しだけでもいいのでトレンド感というものが加わると、おしゃれ初心者から中級者へとステップアップができるのかなと思っています。全身をトレンドアイテムで固めるのはなかなか難しいので、まずは一つだけでもいいかなと思うんですが、例えば今僕が着ているようなシャツアウターと呼ばれるようなものですね、こういったものは2020年現在において結構トレンドアイテムで、様々なセレクトショップですとか、あとはユニクロ U ですとかプラス J だとか、こういったユニクロでも取り扱いがあるんですね。こういったものを着こなしの中に1点取り入れるだけでも全然印象が変わってくるかなというふうに思っています。他にはですね、ここ数年トレンドアイテムになっているこういったバンドカラーシャツと呼ばれるような襟元が特徴的なシャツですね。通常の襟型ではなくてバンド状の襟になっていて、首元がすっきりと見えるようなシャツですね。こういったものを着るだけでだいぶ旬な雰囲気が出やすいかなと思っています。今僕が着ているシャツアウターにしても、このようなバンドカラーシャツにしても、まだまだ目が慣れてない方も多いかなと思うので、最初着た時にはですね、違和感があるかもしれないんですが、そこを乗り越えてですね、自分のファッションの範囲を広げていくというのはすごく重要なので、ぜひ皆さん着こなしの中にですね、1点だけでも構いませんので、このようなトレンドアイテムというところを意識的に取り入れていただければなと思っています。はい、続いて2つ目の項目なんですが、今度はアイテムなんですが、ボトムスにスラックスを取り入れてみるという項目ですね。ボトムスにも様々なバリエーションがあるんですが、やっぱり定番的なのはブルージーンズですとかチノパンですとか、せいぜいブラックジーンズぐらいなのかなと思っています。こういったものも決して悪くはないんですが、もう少しですね、幅を広げておしゃれ中級者に見せるためにはですね、スラックスというものを取り入れてみるとすごくバランスがいいかなと思っています。こちらの動画の中でもですね、結構スラックスについてお話はしているんですが、それでもですね、世の中でスラックスを履いている方は本当にごく少数です。まだスラックスというとビジネスで履くイメージを持っている方が多いので、こういったものをカジュアル使いできるとですね、だいぶおしゃれに見えやすいかなというふうに思っています。僕はスラックスというアイテムが大好きで、もうかれこれですね、15年以上カジュアルの中でもですね、スラックスを履いているんですね。15年ぐらい前だとですね、スラックスというのをカジュアル使いしている方はそこまで多くなくて、それ専用のスラックスってあんまりなかったんですね。ですので僕はビジネスカジュアルで売られているようなスラックスを丈の長さを調整したりしながらカジュアル使いをしていたわけなんですが、最近はセレクトショップでもユニクロであっても、こういったスラックスをですね、カジュアル使いしようという流れは結構ですね、オーソドックスで普通になってきているんですね。代表的なのはこの動画の中でも何度かご紹介しているユニクロのスマートアンクルパンツですね。これに関しては最初から丈の長さが少し短めになっていて、カジュアルに使いやすいようになっていますし、従来のスラックスだと生地に張り感があってなかなか動きにくいんですが、かなりストレッチが効いて使いやすいものも増えてきたんですね。今僕が履いているのもスラックスなんですが、こちらはユナイテッド東京というお店で買ったものなんですが、こちらもですね、めちゃくちゃ動きやすいんですね。むしろストレッチの効いたジーンズよりもよっぽど履きやすいので、今の時代に結構マッチしたボトムスの一つなのかなと思っています。とは言ってもまだまだ履いている方は多くないので、ぜひ皆さんにはですね、ジーンズですとかチノパンというところからスラックスという選択肢をどんどん取り入れていただきたいなというふうに思っています。はい、続いて3点目の項目なんですが、あえてカジュアルめなアイテムを取り入れるというものなんですね。大人の男性がまず最初の一歩としておしゃれに見せるためには、
ある程度きれいめな方向に振っていくことがすごく大切かなと思ってるんですね。具体的に言うとトップスであればやっぱりですねセーター、ニット系のアイテムを使うのが鉄板だと僕は思っています。ですのでこの動画の中でも結構ニットをおすすめすることが多いんですが、もう少しですねおしゃれに見せたいのであれば今度はあえてカジュアルなアイテムというものを取り入れるとかえってですねおしゃれに見えやすいかなと思っています。そこであると便利なのがこちらにあるようなパーカーですね。まあ、このようなものはですね結構カジュアルなアイテムで中にはですね学生時代によく着ただとかこういったものを着ると部屋着っぽく見えるかなと感じる方もいらっしゃるかなと思うんですが、こういったパーカーというのはここ数年はですねトレンドアイテムにもなっていますし、カジュアルなアイテムの中でもあえて無地を選んだりだとか生地の風合いが上品なものを選べばですね大人の男性であっても結構似合いやすいアイテムなのかなというふうに思っています。代表的なところで言えばユニクロ U のパーカーであったりだとか、まあ、最近ユニクロで発売されたこういったですねドライ機能がついていてさらにストレス性の強いパーカーですね、こういったものもすごくバランスがいいですし、僕はですねセレクトショップなんかでパーカーを買うことが多いんですが、ちょっと頑張って投資をして上品な雰囲気のパーカーを着てみるだとか、このようなカジュアルなアイテムというのを着こなしの中にですね取り入れることができると結構中級者的に見えるかなと思うので、ぜひ皆さんにはトライをしていただきたいなと思っています。その際にですねあると便利なのが先ほどご紹介したスラックスというアイテムなんですね。まあ、大人の着こなしというのはカジュアルと切れ目のバランスを取ることが大事なので、パーカーを着るときにはボトムスは少し切れ目なもので引き締めた方がバランスがいいかなと思うので、少しおしゃれに見せたいのであればパーカー×スラックスという着こなしというところもぜひ皆さんにトライしていただきたいスタイルかなというふうに思っています。でパーカーのサイズ感なんですが、こちらはですねぴったりめに着るというよりは少しゆとりを持たせた方が今っぽいかなと思っています。アイテムをカジュアルにすること、そしてサイズ感を少しゆとりを持たせることで結構ですね中級者的に見えやすいので、ぜひこの点もですね頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いて4点目なんですが、こちらは靴に関する項目なんですね。まあ、ベーシックで定番的な着こなしであれば今僕が持っているような白レザースニーカーですとか、あとはブラックのレザースニーカーですね、こういったものが定番的でどんな男性にでもですね似合いやすい鉄板のアイテムかなと思ってるんですが、こういったものだけではですねどうしても中級者的には見えないので、そういう時に皆さんにぜひトライしていただきたいのがニューバランスですとかナイキのような少しボリューム感のあるスニーカーを取り入れるという方法なんですね。このように比べてみると明らかにこっちの方が正統派なおしゃれな感じがするかなと思うんですが、こういったあえてレトロ感の漂うニューバランスですとか、一方でナイキのようなかなりですね近未来的なイメージの靴ですね、こういったものを着こなしの中に取り入れてあげるとだいぶですね印象が変わるかなというふうに思っています。僕自身もプライベートで履く靴というのは意外とですねスタン・スミスとかそういったものよりはですねこういったエアマックスの97のような少し近代的なデザインだとか、あえてやぼったく見せるようなニューバランスのですねこのようなスニーカーが多かったりするんですね。特に僕の場合はブラックのスラックスとかブラックジーンズを履くことが多いので下半身がですね割と地味なんですね。ですので足元はこのような少しボリューム感のあるような靴でアクセントをあえて作るようにしています。結構ですね足元のスニーカーを変えるだけで全然見栄えが変わってきますし、それだけでもちょっとおしゃれな雰囲気に見えやすいので、正統派なおしゃれな靴というものではないんですけども、こういった少しですねアクセント要素のある靴というものもですね皆さんにはですねぜひトライをしていただきたいなというふうに思っています。はい、そして最後5点目なんですが、これは色使いに関する項目なんですけども、カーキですとかオリーブと呼ばれるような色というものを取り入れてみる、これもですね結構有効な手段かなというふうに思っています。まあ、メンズファッションにおけるベーシックなカラーというのはある程度決まっていまして、ネイビーですとかブラックですとかホワイトですとかベージュ、このあたりがですねすごく使いやすいベーシックカラーだと思うんですね。ただこういったベーシックなカラーだけではどうしてもですね面白みに欠けるところがあるので、少しいつもと違ったカラーを使うとアクセント要素になりやすいかなと思うんですが、そういう時にあると便利なのがカーキだとかオリーブと呼ばれるようなちょっとですねやぼったさを感じるようなカラーなんですね。ちょっと具体的に持ってきてみたんですが、こちらは僕の私物のですねシャツアウターと、あとこちらナイロン系のコートになっています。まあ、どちらもですねグリーン系の色になるんですけども、少しくすんだこのようなカラーというものを使えるようになるとかなりですね見え方が変わってくるかなと思っています。僕は主に上半身とかアウターに持ってくることが多いんですが、他にはですねカーゴパンツと呼ばれるようなミリタリー要素の強いものを着こなしの中に1点取り入れてみるのもすごくいいかなというふうに思っています。意外とですねこのような色というのは僕たちがよく持っているネイビーですとか
ブラックですとかホワイトですとか、そういった色との相性も良かったりするので、着こなしの中にですね馴染みやすいんですね。ですので皆さんもですね、いつものカラー展開に加えてこのようなカラーというのをですね意識的に取り入れてみるというのも試していただければなと思っています。はい、ということで今回の動画ではおしゃれ初心者を抜け出すための5つのポイントについて解説をさせていただきました。この中でまずは 1,2 点でもいいので取り入れやすいものからですね皆さんにはトライをしていただきたいなと思っています。まあ、先ほどもちょっと触れましたが、最初はですね見慣れてないのでどれも着た瞬間は違和感があるかなと思うんですね。ただそういったものにもですね積極的に試着をして、だんだんですね目ですとか感覚を慣らしていただきたいんですね。そこの壁みたいなものが外れると結構ですね自分自身の守備範囲が広がっていくんですね。自分自身の得意分野だとかこだわりみたいなものをあまり持ちすぎると自分のスタイルというものが固定化して、気づけばですね今の年齢だとか時代と合わなくなってしまうんですね。ですので少しでもいいので今回お伝えしたようなちょっと中級者的に見えるようなテクニックをですね普段の着こなしの中にミックスをしていただければなというふうに思っています。ぜひ今回のコメント欄には今回ご紹介した中のどれが皆さんにしっくりきたのか、こういったものからトライしてみたいなというのをですねどしどし書き込んでいただければなというふうに思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。